オリジナル武将と抜擢武将だけで天下統一を目指すアッキーミロです。はい、続きやっていきます。前回は実は僕もプレイするのかなり今久々で忘れかけてますが、永安から、甲州と成都を落とし、さらに南に行き県寧と雲南を落とした形となります。今回からはそうですね、確か前回の折りあたりに甲州に行こうかなって言ってた気がしますね。ちょっと北に行ってしまうと漢中というよりそのような傭兵館ですかねに約10万で天水、あ、今日に攻められて数減ってるまあ出撃してるのかな。とりあえず上に行くと結構な兵数を持っているので、まあ、まずは兵の数が少ないちょっと甲州あたりに行って、そこから慶州の南にある4都市を奪って、ちょっと孫権軍の国力を削りたいと思います。まあちょっと慶応とか甲州ここら辺は異民族に攻められてしまうので、攻められた場合は速攻逃げて空き城として孫権軍から奪い取るという形にしておきます。まあこっちの戦力がある程度安定してきたら異民族も戦おうかなーってちょっと迷ってますね。そう、あと結構皆さん武将のね寿命がやばいことになってきているので、ちょっとそこら辺心配しながらやっていかなきゃいけないので、今回ちょっと異民族と戦ってる余裕があるかどうか自信がない形ですね。そう、前回見た時そう50超えてるのが定著さんだけでしたけど、あ、そうでもないな、新天ももう50超えてるなっていう形なので、割とゆったりさあ一戦闘しよう、さあ軍備整えようなんてやってたら間に合わない可能性がちょっと高くなってきました。まあ、とりあえずそんな感じなので、まずは雲南にいる明美のたちを、まあ、この負傷兵全部終わったら、赤い服し終わったら速攻県寧に移して県寧から甲州に攻めたいと思います。はい、このターンで負傷兵全員回復したので、雲南から、明美ろと朝鮮王か、全兵力を持たせて県寧に移動させます。ちょうどとはいえ結構日にちかかるかな、16日2ターンかかりますね。まあ、これで雲南は南蛮に攻められてももうどうしようもできない感じですね。どっちかというと南蛮から県内に攻め込まれないかが心配です。この9800以上兵がいないんでねあー、そうだ、あと軍師前回のパートで巨中さんが一番知力高いって言ってたんですけど、なんか龍玄が出撃してたのかな、選べなかった感じで龍玄の方が知力高かったんで交代しておきます。我が軍の名を汚さぬよう死力を尽くして席を全ういたします。お願いします。知力80代は貴重ですからね。はい、早速雲南に南蛮攻めてきましたやっぱり城の数がゼロになると一気に来ますね。まあこれは仕方ないです。うわーっていうか、それよりも南蛮と鉢合わせしそうになってる、やめてー、全部無視無視無視って言いたいけど、なんかすげえ南蛮追ってきそうだな。これどうしよう、無視できる方向ないのこれ、なんかもっと行き先、いやこれ長時間かかるな、20日か、いやいや一か八か、無視して突っ込みましょう。もしか技法とか効かないかな、賛成しかねます。くそー、はい、先ほどのターン南蛮大王とアキミロ軍やっぱり接触して、で南蛮大王がちょっと追ってきてますね。これ県内での戦いになっちゃうのかな、やだな。まあちょっと長蛇の列だけあって割と早く入りそうなんで、大王が城の中に入った瞬間向き先を雲南に変えてくれることを祈ってます。はい、一応県内にいる武将が技法南蛮大王にかけられるようなのでやっておきます念のためですけど。はい、そしてこのターンちょっと甲州とは別に指導攻めたいと思います。まあ、指導だったらまだ剣閣といい、これ何でしたっけ花房館かといい、まだ0-0なのでそんなすぐに援軍は来れない距離なので落とせるかなと考えてます。攻めるのは成都にいる西平さんと、ここは龍玄だったかな、そうですね、の2人と、ちょっとと右にいるこの臨死櫓にいる3名で攻めます。
まあ、こっちの武将はちょっと微妙なんですよね。果たして落とせるかわからない感じです。で、相手が今2万近くいるので、さすがに1部隊は出してくると思います。ということで、まあ、西兵と流言はちょっと弓木部隊で出して、部隊でも城でもどちらでも活躍できるようにしておきます。持っていかせる兵数はもうマックスでいきます。3万。そして2人とも飛車です。もう飛車を持ってる人もだいぶ限られてますからね。この2人は貴重ですよ。はい、次に臨死矢倉から3名を出撃させます。いやー、この3人はどうしようかな。まあ、とりあえず青鸞で出しておいて弓の技で頑張ってもらいましょうか。一応連射持ってんだな、五光さんが。あー、この最後の1人何でしたっけ、ボクシーさんでしたっけ。ボクシーさんは弓の技がないな。混乱とかにしておきましょうか。城に混乱炸裂してくれたらラッキーですもんね。一応ちょっと陣を空にすると勝手に降伏される可能性があるんで、1枚4000にして出撃させます。こっちの方が距離的には近いんですけど、青鸞なんで到着は西兵隊の方が早いかもしれませんね。まあ、どっちにしても2人ともこのターンにはたどり着けないので、戦争を見ていくのはもうちょっと近くなってからにします。はい、先ほどのターン、青鸞部隊はここまで来たんですけど、まだ何も出してきませんね。で、西兵たちはもうここまで来てますね。やっぱ西兵たちの方が早く着きそうです。そして漢中から援軍が来る気配はないです。で、南蛮の方は、あ、やった、やりました、ちゃんと雲南の方行ってくれました。あと南蛮だよ、技法かかったようですね。戻ってってます。はい、ということで、ちょっと県内からすぐ出撃させたいんですけど、ちょっと士気がだいぶ下がってますね。あと、ちょっと新天さんとか、光陵にいたんですけど、誰だったかな、3名ほどちょっとこっちに送ってきました。古城玉だ。古城玉、新天、巨中さんの3人をこっちに連れてきました。なので、ちょっと士気が、もうちょい、ちょっとさすがに70キロ低いんで、90代になったら、講師に向けて2部隊で出したいと思います。はい、では今回は指導を見ていきましょう。多分部隊出してくるはず。ここまで接近したら、あ、士気上げただけで出してこないですね。さすがにこのターンじゃたどりはつかない。お、あ、雲南が落とされた形ですね。まあこれは仕方ない。西兵の方が先についてくれると嬉しいんですけどね。よし、つきそうつきそう。よし、オッケーオッケー。ってことは敵出てくんのは次のターン、城に張り付いた状態からになるかな。あ、なんか上から光が見えた。これ多分漢中から援軍来ましたね。戦車だーって。西兵の方じゃなくて青鸞の方に来ましたよ。飛車最後に一発ぐらい無理か。まあ、本格的な戦いは次のターンからですね。はい、上から諸葛亮隊1万が来てますね。この1万が結構でかいぞ。まあ見守ることしか今はできないんで、落としてもらうよう祈ってます。はい、では引き続き指導攻略戦見ていきましょう。このターン西兵隊飛車を出してくれ。このままではって龍禅がいる。息子も成人していたようですね。劉備と一緒に守ってんのか。てか諸葛亮も、うわー、上から結構来てる。これ傭兵館からも出してきたんじゃないか。これはすいません、多分落とせないですね。撤退しないとダメだ。戦車だー。しかもガードされたー。劉備やるじゃん。飛車だ、オッケー。これは防げないでしょ。うらえー。オッケー、3006。だいぶ減らしたー。これなら、諸葛亮の一番が入ってもまだ舞台出してこないかもしれないです。押し込んだ、劉玄の下です。オッケーオッケー、2500は硬いでしょう。くらえー。2100だった。全然硬くなかったです。そして連射だ、いいね。後光さんも頑張ってる。1400が、いいね、いいね。これは上の1万が入ってもまだ落とせる可能性はゼロじゃないぞ。負傷兵が回復していくつになるかだな。おお、交換軍の曹操が死亡しました。これは多分寿命ですね。いやー、厄介な武将がいなくなってくれました。あ、そうね、それだ。そう、曹操で思い出しました。ちょっとコメントで、そう、曹操馬持ってるんで捉えられないんじゃないかっていただいてたら、その通りです。確か、絶影となんかもう一頭、黄色い馬持ってましたよね。総流なんとかだったかな、忘れましたけど。無双シリーズでよく馬を持ってたの思い出しました。まあ、ということでね、曹操捉えるの諦めてたんですけど、寿命でお亡くなりになりました。はい、で、上から来てる援軍ですが、2万来てますね。
これは漢中から1万と傭兵館から1万ずつ来てそうですね。いやー、これ撃退できればうまいんですけど、残念ながら、さすがに厳しいかな。次のターン、部隊が出てきたとして、やっぱ厳しいな。最近こう、いけるかいけるかみたいな、悠長にやってると、武将が登用されたりっていう怖い思いしか味わってないんで、ちょっと撤退させます。もう早めの判断。再兵隊も下がらせます。なので、ちょっと今回、指導攻略は諦めますね。まあ、ちょっと兵が下の方にまた輸送されてきたので、どうしようかな。まあ、講師とか落として、秋見ろとかが、ちょっと暇を持て余すとは言わないですけど、少し余力が出たら、慶州行く前に指導を落とすのもありかもしれませんね。まあ、ちょっとそこは状況を見ながら決めていきたいと思います。そして県内は士気が100になったので、このターン出撃したいと思います。狙いは講師です。講師の武将は、まあ3人いますけど、1人出かけてるみたいですね。まあ援軍が来るとしたら、霊量は少ないんで、武量からですかね。どうなることやら、ちょっと3万ぐらいしか兵がいないんで、心配っちゃ心配なんですよね。押し切れるかちょっと怪しい。ちょっと途中に建設できないかな。建設、せっかくだから、何人か連れてって、覚えてもらおうかな。最後に調整用で兵を全部持ってってもらって、2万ぐらいでちょっと出しますか。工作物、まあ、城塞を作るほどでもないんですよね。いや、ぐらでいいかな。ああ、やっぱり近くに作れそうではありますね。一回ちょっと、櫓を作って、ここから攻めましょう。はい、では一応指導撤退戦、このターンだけ見ていきましょう。このターン離れられるかどうかがポイントですね。ああ、大丈夫かな。ちょっと青嵐部隊が若干心配だけど。猛角か。やっぱ蜀の武将側が呉に吸収されてますね。やっぱああ、諸葛亮が雷隊に正射をかましてきました。痛い。まあまあ、しゃあないしゃあない。撤退戦は怪我するのがつきものだ。 まあでもやっぱ大丈夫そうですかね。もう矢も、いや、微妙に飛んできてる。また飛んできてる。ああ、結構射程長いな、城からの矢が。結構減らされてるぞ。3600、3200。やべえ、雷隊撤退はできそうですけど、かなり痛手を食ってます。もう指導4万4000まで増えちゃいましたね。まあ、その分上の数が減ったと思えばいいっちゃいいんですけどね。なんか天水もやっぱり羌軍に攻められたからか、数が減ってますね。北の孫権軍、弱体化してはいるのかな。はい、南蛮軍が県内に向かってきましたね。ちょうど今のターンで櫓が完成したので、もう朝鮮用に全ての兵数を持たせて脱出します。櫓を作るのを邪魔されることは一切なかったです。よし、これで県内と雲南は南蛮に落とされて空城になる感じです。まあ、孫権軍から城を奪い取るという目的が達成できたので良かったです。はい、今のターンで県内が南蛮に落とされました。そして朝鮮用はもうここまで来ているので、次のターン、この櫓に入れます。そしたらもう攻守にすぐ攻めようと思います。あと、どうしよっかな。ちょっと西兵とか今戻ってきて士気を高めていたんですけど、ちょっと指導を落とすのは難しくなってしまったので、あまり攻守ばっかりに兵を向けてても仕方がないっちゃ仕方がないんですよね。次に攻めるところを考えていくんであれば、冒頭からお話ししてるように、慶州の4軍を取りに行くか、あと実はずっと邪魔なのがこの甲賀なんですよね。甲賀って深夜にも攻められれば、居所とかにも攻められるんですよね。まあ今ちょっと深夜の方では国生さんにずっと徴兵してもらってて、5万5千まで兵が増えたので、ちょっと増えてきてるんですけど、居所は今からようやく徴兵始められる感じですね。で、ここを落とそうとした場合、多分寿春から援軍を出してくると思うので、そこも野戦で削れればなーっていう考えもちょっとあります。なんか孫権軍と甲巻軍両方ある程度攻めていかないと、どっちかが兵をすげえ溜め込むんで、
やっぱチャンスと見たら、両方攻めたいですね。残念ながら勝敗とか7万とか結構すごい数値になってきてるんで、国会もか、ちょっとこっちは今分担してる状態では勝てないかなと思います。この7万とかは、アキミロとかサイヘイとか分けてるやつを全員一箇所に集めて、猛攻撃するときに一応落とそうと思ってます。さあ、どうしようかな。やっぱ効果狙ってこうかな。ちょっと巨匠でもその徴兵を開始して、深夜と、巨匠の兵を大量に使って効果に向けていくみたいな感じで行くんですけど、その前に再兵とかだけ先に送っておいて、深夜で引き上げといて、深夜に、あ、こう深夜じゃない、効果に向かわせて野戦でちょっと削っとくみたいな、うん、それがいいかな。予想します。ちょっと再兵とかは1回、あーでも士気がまだ微妙に下がってるな。ちょっと士気とかを回復させたら、一回ちょっと深夜に移動させます。はい、ではこのターン A4 矢倉から攻守に向けて出撃したいと思います。舞台は2部隊かな、1万4000だったら多分舞台出してこないと思うんで、もうセーラン2部隊で一気に行っちゃおうか。あ、でもアキミロがいるからな。アキミロはやっぱ弓木が輝くので、ちょっと、朝鮮用か古樹局をメインにしたセーラン部隊とアキミロの飛車部隊に分けたいと思います。飛車、あ、ここは結構飛車覚えてる人いるな。となると、うん、やっぱ朝鮮用と関府さんだけ、うん、ちょっとセーラン部隊で出しましょうか。持ってく兵は15000でちょっと分けていきます。自主退却は許可で、アキミロを多分しょっぱなというか0日目から出してしまうと結構早めについてしまうと思うので、今回はちょっと遅めに出したいと思います。できれば朝鮮用の方が前に出てほしいなって感じです。にしても巨中さんもあんま前線に戦いに出してなかったんですけど、意外に成長はしてるもんだな飛車を持っているとは。さーて、これは何日後がいいかな。5日後でも全然いい気がするんだよな。5日ぐらいにちょっとしてみましょう。一応途中で鉢合わせした時の、うん、攻撃にしておきましょうか。これでどうなるかちょっと見ていきましょう。こうし、まあ、たどり着きはしないと思うんですけどね。向こうの動きをチラッと見たいんで。うん、やっぱり出ては来ないですね。あとは、おお、焼き打ちか。よし、5日後に出発して、やっぱもうすぐ追いつきそうですもん。上前よ。やっぱセーランって遅いんだな。こうやって改めて見ると。あ、南蛮軍が A4 矢倉に来ました。1670がもったいない。ちょっと、孫権軍に降伏しないようにっていう意味でゼロにしなかったんですけど、まさか南蛮が攻めてくるとは。まあでもしょうがない、今から武将を戻してとかやってる暇ないんで、あの1670は見捨てます。すまん兵士の諸君。はい、ではちょっとこのターンにたどり着けるか分かりませんが、攻守の戦い見ていきましょう。んー、やっぱ敵は何もしてこないですね。右からが援軍が来る気配もない。もう攻守は見捨てる感じかな。連射よ。いいね、朝鮮よ。早く土平塾連動を1000にして、連動を覚えよう。朝鮮用が連動を覚えてくれれば、かなり強い部隊になると思うんですよね。そして、聖者炸裂です。関府さんかな。そう、関府さんも成長して連射を覚えてくれたらいいな。聖者、あ、出たー。敵に寝返っちゃった人、なんだっけ、梁宗さんかな。お、いいね。さすが朝鮮用。土平にかけては一流だぜ。そして、秋見の飛車をかましてくれ。飛車4連発を頼む。また南蛮が A4 矢倉に来ましたよ。もう一部隊で十分だっつうの。はい、では引き続き攻守攻略戦見ていきましょう。アキミロ隊の飛車4人持ってるのが発動してくれれば一気に追い込めるんですけどね。飛車だー、飛車ー来たー。さすがアキミロ。アキミロの飛車だったら3000超えは硬いですからね。来たー、3380。しかも孫権がいますよ、孫権が。やべえ、これ君主を捉えられるんですか。飛車2連鎖いいねー。3000は答えでしょう。来たー、3380。一気に追い込みました。はい、ドーンって落とされた感じだー。これは A4 矢倉ですね。
でもその後に、あー、木村くんが講師を陥落させました。やりました。孫権捉えてくんねえかな。誰かを捕縛したっていう文字は見えましたね。諸葛かくらって書いてありました。果たして孫権を捕まえたか。あ、来ました。あ、木村殿、孫権の職を決めてください。もう迷うことなく初段ですよ。まあ、孫権も怪我してんのかな。もうちょっと能力高かった気がするんですけど、まあそれでも成人80いってますね。さよなら孫権。我死して五国の鬼足らん。君主の孫権が死亡しました。名士孫権の死を機に、はあ、君のレンガーは瓦解しました。やったぜ、連合も一気になくなりました。後継者はこの、何これ、孫の登るで何孫党っていうのと相なった。皆の者共に歩もうぞ。ちょっと後で名前ちゃんと確認します。孫党が孫権の後を継ぎました。誰も離反はしないようですね。はい、先ほどの人孫党で会ってました。孫党さん、あんまり知らないんですよね、この人。どういう人なんだ、孫党さんは。はい、孫党さんは孫権の長なんですね。孫権が皇帝に即位したのと同時に皇太子に立てられた。聡明で徳の高い人物として将来を期待されるが、若くして病死した。なるほど、確かに政治高い。88もありますよ。僕なんか、長いこと三国志内やってるんですけど、孫作、あ、親父の孫権、息子の孫作で息子の孫権以外が、この赤の旗を掲げるの初めて見ました。やっぱりこう、君主をだんだん初段してって、自分が知らない人が君主になるのって面白いですね。はい、そして他にも初段できる人がいます。諸葛閣さんです。知力90。かなり優秀じゃないですか。さよなら諸葛閣さん。諸葛閣殿の名に恥じぬ最後とのことです。これ諸葛閣で合ってんのかな？なんか微妙に違う気がするな。我が分もここまでか。だが、悔いはない。いやー、孫権軍の知力90で処罰できたのはでかいな。やっぱ計略がうざいんでね、そういうのを一人でも減らせたらこっちは有利になれるんでよかったです。さあ、そして次ですね、このまま霊領や武領調査刑を狙っていきたいところですね。ちょっと調査が4万ぐらいあるんで、ここがちょっと厄介ですね。公領に一応5万ぐらい部屋あるんですけど、一応公領は蔡宗からも狙われてしまうんで、あんまり兵を動かしたくないんですよね。こっちが武将いない分、その兵数で攻められないようにって牽制をしてるんで、うん、やっぱそうだな、孔子から兵を持っていって、うん、削る感じにしましょう。まあとりあえずちょっと士気が減ってるんで、士気を上げてから出陣したいと思います。孫東軍が我が軍の孔子を狙って進軍中のようです。ついに攻めてきました、孫東軍。蔡宗かな？違う。え、どこだ？え？調査？え、違う。え、どこ？こっからこっから甲州指導から諸葛亮が出陣してきました。どうしよう。蔡宗、蔡宗じゃね、蔡兵とか深夜に送っちゃったんですよね。狙いが、なんとも言えんな。ええやんですらないからな。まあ、ちょっととりあえず撃退するしかないですね。今ここにいるのって微妙な武将たちなんですよね。ラライとか五光とか。どうしよう。とりあえず近くにいる武将ってなると、やっぱ秋見郎たちがいるこっちになっちゃうんで、まあ正直霊領だけだったら大して怖くないんだよな。この陣を奪う、ガッポか、ガッポを奪うところまでだったら別に今高知にいる6名フルには必要ないので、ちょこっとやっぱり上に援軍を送りましょう。どこがいいかな。矢倉今誰も置いてないんですよね。矢倉に向かわせて、そこから出陣させましょう。で、やっぱ舞台だったら突撃持ってる人がいいんで、もう補助局と進展、この二人を送ります。10日なんで一旦でたどり着けますね。残りは士気をちょっともう一旦上げて、そしたらもう出陣したいと思います。
馬鉄軍が孫東軍に先制予告しました。交換軍が孫東軍に先制予告しました。連合が切れた途端、みんな孫東軍に攻めていくな。我が秋見の軍は兵だけは多いんでね、みんなちょっと躊躇してるみたいです。ん？どこだこれ？やや争うな、敵を射抜け、戦車。うわぁ、六甲だこれ。うわぁ、孫東軍が攻めてきてる。マジかぁ。ん？違うな、これ。ああ、過去に攻めてるんだ。あ、じゃあ、効果だ、効果。効果に攻めるついでに、というか、通り道でたまたまうちの軍の矢が炸裂しちゃった感じですね。交換軍が両手で侵入してきました。狙いは序盤のようです。だと、ここか。うわぁ、いつの間にかなんか序盤ボロボロになってる。焼き打ちされまくったな、これ。うわぁ、すげぇ、来てる。だぁ、やべ。久々にこの一気に攻められる展開来ましたね。守りきれるかこれ。3万と2万5千か。ちょっと西平さん、さっき深夜にたどり着いてたんですけど、守るためにエイアンに送っちゃったんすよね。やっちまった。あー、やべえな。でもここいつものセリフです。ピンチのありに、あ、ピンチの後にチャンスあり。ここを耐えしのげば、勝敗の兵はだいぶ減るんで、なんとかなる気がするな。陳竜とか兵数だけはクソ多いですからね。ちょっと諸葛亮相手だったらそんなに手こずることもない気がするからな。正直、まあ統率力は高いですけど、青乱ですからね、突撃かましてればいけると思うんで、ちょっと西平さんたちはやっぱり移動させましょう。ここは新天、五条玉の二人、プラスボクシーの、騎兵部隊で頑張ってもらいましょう。どうしよっかな。一騎打ち、一騎打ちに勝てるのかな。向こうが誰いるんだろう。それだけちょっと見たいですね。5位諸葛亮劉備、これだったら勝てるな。ちょっと奉仕の陣形にして一騎打ち狙いも狙っていきましょう。ちょっとボクシーさんだけ弱いんで、ボクシーさんは一歩後ろに下げておきましょう。はい、もう 24,173、 いや173だけ残しとくか。 24,000、 この兵力で出します。諸葛亮通す。そして西平さんとか、どうしよう。ジョナンに向けた方がいいか。まあ、近いですからね、ジョナンの方が。まだジョナンに向けましょう。もうラライとか5個も全部送っちゃおうかな。1人だけ、5校だけ残していきましょう。3人で12日か。まあしょうがない、相手は青乱で足遅いですからね。間に合うと信じましょう。はい、なんかちょっと周りの様子伺ってたら、なんか君主が変わったせいなのか、三越との同盟多分切れたんでしょうね。三越から攻められてます。これはいい感じですね。孫東軍の兵力を削ってくれ。そして天水も同じですね。天水も攻められてます。いやー、やっぱ君主が変わるとそういう同盟関係もリセットされるみたいですね。いやー、これは傭兵館か連軍出さないといけないんじゃないですか。孫東さん、全く天水助ける気配見られないですけど。そしてこのターンは孔子から攻めます。先ほどお話しした通り、このガッポですね、こちらに向けて出陣します。敵が妨害してくるかちょっと分かんないですね。で、武陵から出てくる可能性はありますね。出すのはもう弓木部隊で4人全員出します。水攻にして、どうしよっかな。ここも孔子も確か南蛮に狙われたような、狙われなかったような、ギリギリのところなんですよね。まあ狙われたら狙われたって感じで、もう全兵力持っていこうと思います。行くぞー、ガッポー。邪魔されない限りはなんもないはずです。では今回は諸葛亮との舞台戦見ていきましょう。突撃出してくれ。てレンド、え、港、マジか。北海のあそこからも攻めてきたのか。交換軍一気に攻めてきてんな。やべえな。あそこ兵10万以上置いてるけど、武将いないからさすがに耐えられないぞこりゃ。そしていきなり9打ち。85対80、これは絶対勝てるとは言えませんね。頼む、古城玉いいね、必殺。で、向こうもかよ。なんて互角の勝負なんだ。
よし、あと一発だ。あと一発、小城頑張れ。もう一発、オッケー。よーしよーし。やっぱこういう時にね、やってくれるのが補助局さんですよ。なんか救援来てる。突撃だ、突撃、突撃かましてくれ。うわー、混乱だとやめてくれ。兵法出なくなるじゃん。やっぱ諸葛亮侮れねー。どうする、どうする。連動だって。もうあの港がやべえ。10万ある兵が超もったいねー。はい、またジョナンに交換軍来てますね。そしてそうだ、僕なぜか甲州狙われてるって言って甲領見てましたけど、そう、甲州ってこっちですね。それは狙われるわ。1万8000しかないんだもん。あー、古城玉どうすればいいんだ。唯一武将がいるのはこの永安。こっから救援届かないの。マジか、この距離で届かねえのか。やばい、秋見路軍かなりピンチですねこれ。攻めてる場合じゃねえな、本当に防衛しないとダメだ今。もう本当にあの陣を取ったら速攻移動させよう。はい、そして国会から攻めてる部隊こんな感じですね。怒涛の攻めしてきてますよ。10万というかもう5万まで減ってますからね。移動して兵を回収したいところですが、正直そんな暇がないのでめっちゃ悔しいですけど、この10万の兵捨てるしかないっす。交換軍、孫権軍と戦ってる間にやっぱ蓄えてたな。なんか最近もこんなのの繰り返しですね。どっか攻めて、どっかを放置してる間にまた蓄えられて、また攻められるみたいな繰り返しです。交換軍やっぱそろそろまた削らないとダメか。まあ、幸いなのは孫東軍と交換軍が戦ってくれてるっていうことですね。あー、こっからもう来てるか。まだつかないか。くそ、防衛も結構厳しいな。西兵たちが届いてくれる時にはもうこっちの西蘭部隊もだいぶ近づいてそうですし、いやー、交換軍強い。ちょっと今孫権軍よりむしろ交換軍の方が怖くなってきました。はい、では引き続き諸葛亮部隊戦見ていきましょう。もう港の10万の兵なくなったの痛いな。てか混乱してると移動すらしてくんないのか、やーべえなー。もう臨死港ほんともったいねえな。10万、お、あ、講師のところの近くの落としましたね。あー、ようやく工場局の混乱が治りましたけど、間に合うか微妙ですねこれ。一応甲州に一人武将は送っておきました。諸葛亮がいる時点で技法は効かないだろうな。技法残念ですが、やっぱそうですね。今できることといったらわずかでもいいから徴兵して粘ってもらいましょう。その間に古城玉が後ろから諸葛亮を抑えてくれればなんとかなり、なるかな、まあ、なると信じたいです。はい、そしてこのガッポヤグラゲットしたんですけど、まあ、ちょっとここは一旦兵はそのままにしといて放置します。今なんとかすべきは完全に交換軍ですね。ちょっとジョナを守りきるのは正直難しいかなって今考え始めてます。ちょっと陳留が14万兵置いてあるので、ここを軸にしてちょっと勝敗とか狙っていこうかなと思います。はい、そしてジョナンに西兵たちがたどり着いたのでもう出撃させたいと思います。ただこの武将3人だけじゃ守るのは難しいと思いますね。どうだろう、まあ、とりあえず西兵と流言を突撃で出しますが、ちょっと関羽がいるんでね、奉仕はやめておきます。関羽さえなければ一騎打ち狙いでいくとこなんですけど、どうしよっかな。まあ、とりあえずこの近くにいるやつを倒してそのまま関羽たち狙ってくれるよう祈るしかないな。秋見ろと陳留に送りましたけど多分2ターンかかるんでね、とてもじゃないですけど守りきれないかな。まあ、いざとなったら全ての兵を持って脱出します。はい、とりあえず今回は甲州の戦い見ていきます。諸葛亮たちを追い返せればな。お、ジョナンから混乱発動したようですね。やった、しかも相手は混乱にかかってくれたようです。連動よーって、これは港ですね。あー痛い、すまん兵士諸君、そっちに行ってる余裕がないんだ。突撃だ、いいね、突撃2連鎖。うわー、5800、交換軍を少しでも減らしといてくれ。よし、やっぱ甲州に兵、増えじゃない、武将送ったのは正解でしたね。この間に、この間にどんどん補助局が追いついてくれれば。にしても交換軍港攻めすげえ勢いだな。
お、利点隊とも戦い始めた。いいねいいね。わー、利点で攻めて。とりあえず龍玄と、あー、計画やめろー。龍玄と西兵の突撃が結構出てくれてるんでね、それが救いですね。うわー、送信隊の連射も来たかー。もう結構青鸞部隊もついちゃってんのかもしんないですね。そして五条軍やっとついたわー。すいません、こっち見るってやったんですけど、あまり戦いはなかったですねよっぽどジョナンの方があった気がしますね。あー、やっぱもう全部隊たどり着いちゃってますね。これはきつい。しかも残り 16,000 かー。これは守りきれなそうだなー。はい、ちょっともうダメ元ですけど、輸送とか送ってもうちょっと粘ってみようと思います。10日だから一旦か、まあ、一旦だったらワンチャンあるかな。あとは陳留まだですよね。陳留にたどり着いてくれてればな、ワンチャンまだ守れる可能性はあったんだけど。はい、もう激化してるジョナの戦い見ていきましょう。もう甲州の方も一応やばいっちゃやばいんですけどね。頼む、再兵突撃を。あー、もうなんか、ジョナンでも甲州でもない方が来るとちょっと安心しますけどね。はい、ビラート落とされました。突撃来たー。いいですね。後ろから諸葛亮隊、攻撃しているようです、補助局。一騎打ち。あ、よかった。再兵隊と利点隊ですね。今、関羽隊かとビビりまして。一騎打ち出ないように遂行にしたのに、なんで一騎打ちしてんだよと思いましたもん。大変、揉んであげてください。カウンじゃなければ大丈夫。うわー、うらー、あと一発だー。とどめじゃー。しかも、あ、怪我はなかったですね。まあ、再兵隊の士気が上がったからラッキーって感じですね。うわー、混乱してきたー。甲州が混乱したようですね。まあ、小樹玉たちじゃない分良かったっす。でも痛い。2700。やべえな、ジョナンもう持たねえ。7000しかない。うわあ、もしかも城に連射か。カウの連射痛いからな。3000近く出てる。やべえ、これこのターンに間に合わねえ。落とされる。15000がたったの1ターンで落とされんのか。やべえな、五行じゃねえ。ラダイが捕まっちまったかな、これ。うわあ。捕獲は書いてなさそうですけど、捕獲されてないければいいんですけど、ちょっとわからないですね。捕まってないことを祈る。どうだろう、陳留とか、あれでも教書に3人って書いてあるから、ここにいるのかな。都市武将、西兵、不当龍玄、あ、これ捕まえてるやつか。そうなるとやっぱ捕まってんじゃねえかな。実行できる武将がいません。変換変換、あー、やっぱ捕まっちゃってますね。ラライもう仕方ない。ダメだ、もう朝鮮王じゃないと成功しないって言われてますね。ダメ元で間に合うか微妙ですけど送りましょう。くそー、交換軍強えなー。とりあえず再兵隊、陳留に入れます。国将の輸送隊ももう戻すしかないですね。てかもう常に退却してますけど。くそー、交換軍め。はい、甲州はこんな感じですね。5100で一応粘ってはいるんですけど、もうだいぶきついな。兵法出されたら終わるぐらいな感じですね。補助玉がなんとか後ろから突撃を出してくれればワンチャンあるかなぐらいですけど、向こうの兵法が炸裂した瞬間終わりですね。いやー、どうしよう、これ甲州も取られちゃうかな。もう近くに誰もいないんでね、輸送もできないんですよ。どうするべきか。やっぱり脱出した方がいいかな、五千じゃ。でも諸葛亮隊の士気もだいぶ下がってはいるんですよね。いや、もうかけるしかない。見守ります。そして陳留からもこのターン出撃させたいと思います。狙うは勝敗です。ただ勝敗といってもそのまま勝敗を落とすつもりではなく、どっかかしら部隊を出してくると思ってるんで、それを削るつもりでいます。
いやでもジョナン狙っちゃった方がいいのかな。ジョナンの耐久もだいぶ下がってはいるんですよね。いやでもな、ちょっとこの港落とされちゃったんですよね。こっから一気に浮上して平原とか来られたら終わるんで、ちょっと右に牽制入れたいんですよね、やっぱ、うん、やっぱ出しましょう。はい、出すは3万5千の秋ミロ隊だけです。まあちょっと秋ミロ隊だと突撃とかじゃないんでそんなに減らせる感じはしないんですけどね。まあちょっと様子見ですね、どうなることやら。はい、で関府さんも1万5000で出陣させます。これでなんとか落とせるかって言いたいんですけど、結構戦力的には厳しいですね。再兵隊もちょっと次のターン陳留近くまで行ったら向き先変えるかもしれません。とりあえず今戦闘してるのはちょっと甲州だけなので、こちら見ていきましょう。頼む工場局、全ては君の突撃にかかっている。速攻で減らしてくれ、速攻で、速攻突撃、突進、オッケーオッケー、突進でも全然いいよ。くらえ、2000引く、おしょ、オッケーオッケー、続いて突撃、よし、来た来た来た、突撃来た、いいねいいね、しかもクリティカルフィット、オッケー、鳴らせ、2000の猫でした、連射だ、敵もまだ諦めてない、やばいやばいやばい、まだだ、あとちょっと、あとちょっとなんだ、あとちょっと、1回、あと1回突撃かわしてくれ、あ、でも諸葛亮隊撤退してってんじゃないか、これ、勝ってってる、オッケーオッケー、オッケーオッケー、離してる、工場局とどめさせてやれ。うわー、なんかまた交換軍港落としてたから結構危ねえぞこれ。平原がそろそろ落とされる気がする。あ、そして一応外交間に合いました。返してもらえるかな、これは。条件、あ、なんかもう向こうが条件出してみます。捕らえたやつですね、うん、統計さん交換しましょう。オッケーオッケー、当然の条件でしょう。よーし、ララエ帰ってきました。よかった、間に合って。でも平原がやばいぞ、もうほら、もう来てく、見てください、もう安徳港まで来てますよ。平原4000しかないですからね。やべ、次のターンこれ絶対攻められるぞ。勝敗に向けてたのはこんな感じか。下から援軍来てますね、やっぱり。ジョナンからは来てないか、さすがに。なんか再兵隊が全然戻ってきてくれないんですけど、どういうこっちゃ。どうしようこれ、蔡平さん言うこと聞いてくれない。呪春に向けさせるか実際呪春に攻めるつもりはないんですけどね、こっち向けさせてこっちから行かせるっていう感じで。はい、そして攻守を落とした、あ、落としたね、防衛したことによって劉備を捕らえることに成功しました。怪我してるみたいですけど、商談しましょう。さらば劉備、この劉備のちりぞもとくと見よう。よし、これで劉備、曹操、親父孫権はもともといないですけど、孫策で息子の孫権と三国志のっていうか三国の君主たちは全員いなくなりました。こっからは時代を継いだ君主たちと秋見ろ争っていきます。そして古城局、ちょっともう速攻戻ってくれ、もうみんな北に向けよう。ちょっと孫東軍と戦ってる余裕はない、交換軍が強すぎる。はい、では次は勝敗攻略戦見ていきましょうって言いながら、秋見の隊今この再現隊に向けましたちょっと野に出てる奴らを倒したいんですけど、まあ多分追いつけないですね。まあ後ろの青蘭部隊で足並みを揃えたいっていうのもあるので、寄り道みたいな感じです。はい、やっぱり大量に入っちゃいましたね、こりゃ無理だ。飛車だー、いいっすね、いきなり巨中さんが飛車を城に炸裂させてくれました。でももう4万か、こりゃ無理だな。はい、この後どうしようかな。そして呪春も3万になっちゃいましたね。隣にある合皮砦から移したようです。平均的にどの城も硬いっちゃ硬いな。可否がちょっと少ないっちゃ少ないけど、どうするがいいかな。でも可否ですら2万4000あるからな。やっぱ野戦をして削らないことにはダメそうな気がしますね。一回退避する場所がないな、全然再兵隊をどう向けるかなんですよね。一回城に戻すか、まあ、ここまで来たらジョナンに張り付くことはないでしょう。ちょっと秋見ろたちも一回戻します、もう体勢を立て直そう。
はい、交換軍が巨匠を狙って進軍中とのことです。多分ジョナンからですね。来たー。これは、チャンスといえばチャンスなのか？カウ軍は青蘭じゃなさそうだな。青蘭ですね。3万と1万8000。まあ、約5万ですね。5万だったら防げない戦力差ではない。これを撃退できればジョナンの数はだいぶ減ってるんで、そうですね。防げればいける気がする。で結構、どうだろう、今。補助玉とか進展も上に向けたんですよね。もう到着したか？まあ5人だったから下っぽいな。はい、来てるので、少しずつ上に戦力も集まってきているんですよね。ちょっと西兵さんとかが長い間出してるんで、一回城に戻して褒美を上げたいんですよね。でもそんなことしてる暇があるかっていう話でもあるんですよね。まあまあちょっと考えましょう。はい、ちょっとまず深夜から兵を輸送したいと思います。1万5000ですね。こちらは割と士気も上がってるので頼りになる兵だと思います。で巨匠ですね。問題は、兵はだいぶ上げてるんですけど、上げだいぶっつってもまだ3万5000ですけどね、士気が一向に上げられてない状態なんですよね。まあなのでちょっとあまり出撃とかはしないで耐え抜いてほしいですね。出撃させるのは陳竜からにしたいです。まあ、こっちからそうだな、やっぱまず突撃部隊、補助玉と進展の突撃部隊は外せない。ここはちょっと関羽なんで、やっぱり砲手は怖いので、水攻の3万で出したいと思います。ダブル突撃に期待したい。あと計略でな、技法効かないかな、関羽に。お、効くって言われてるんで、ちょっと一応ダメ元でやってみます。でさらに秋見と巨中で一応飛車部隊として出したいと思います。巨中さんも結構忠誠下げられるから、あんま長くは出していたくないんですけどね、仕方ない。はい、で西兵さんたちもやってんですよね。そう、西兵の部隊は西兵っていう流言が忠誠を下げられてるんですよ。95 ここが全てを沸かしそうです。迷ったんですけど、やっぱり城に戻して褒美開けてから出陣じゃ間に合わない気がするんで、95の流言を信じます。カウに向けさせて足止めをしてもらいましょう。はい、では一応カウたちの動きを見ていきましょうか。西兵、あ、よかった、一応西兵全然間に合うの、これ。やっぱ青蘭足遅い。やった、しかも技法聞いた。でも技法かけたの間違えた。カウ隊の方じゃねえ。まあいいや、青蘭のカウ部隊だけだったらそんなに怖くないし。飛車だーって、観察か。1215、飛車でも強えな。連射、あー恐るべし。ちょっと次のターン再兵隊は下げよう。うわー、ちょっと秋見ろと小玉がたどり着くまでのね、おとりとして再兵隊は頑張ってもらう。やったー、クリティカルー、7000一気に減らした。素晴らしいぞ、補助玉。はい、ではこのターン、再兵隊は下げます。一回、陳留に戻りましょう。よしよし。まあ、補助玉と秋見の隊で関羽隊を倒してくれるでしょう。はい、では引き続き、関羽殲滅戦見ていきましょう。下から来てる、古室で合ってるのかな？あっちも倒したいですけどね。くらえ！いきなり進展さんの突撃、炸裂。素晴らしいぞ。秋見の隊も背中から打ってやれ。オッケー、飛車2連鎖。ガウ、4000を確保してね。はい、4579。連射。技を出すことは忘れないな、向こうも。やべ、しかも怪我だ。怪我が痛いな。こっちは基本能力がそんな高いわけじゃないんでね。突撃を頼む。やばい、もう一部隊が、なんかすごい抜けちゃってる。一部隊あっちに向かわせないとダメだな。でも、カウン隊はもう倒せますね。よし、まず、古城玉はもう、古室隊に向けたいと思います。古室で合ってるかな。合ってますね、古室隊。で、秋見ろ隊は引き続きカウン隊を倒してもらいましょう。はい、古室隊に技法が通用するって言われてるんで、一応やってみます。まあ、これでちょっと時間稼げたらいいなって感じです。はい、では引き続き舞台戦見ていきましょう。とりあえず飛車を出してくれ、アキミロ。そしたらもうカウンは終わる。
カーンを倒すんだ。そして捕らえるんだ。向こうの技か。怪我させてきそうで怖えな。やっぱり。もうなんか戦争終盤になるとみんな熟練度が半端なく上がってるから、技が必殺っていうかもう当たり前になってきてますよね。よしよし。よしよし、カーン、カーンをもうちょっとだ。もうちょっとで倒せる。でも全然飛車が出ない。あー、そして巨匠もこれ張り付かれるな。お、後ろから目撃出たー。オッケー。ガーン、ガーン、倒せないよー。やっぱ、あー、巨匠の内政もこれで下がりますね。我が軍、内政上げてる余裕がないんで、こういうのやめてほしいんですけどね。特に米が、金はいくらでもあるんですけど、米が足りないんですよ、常に。はい、もうここまで来られました。まあ、こっちの戦いは見守るしかないですね。はい、では引き続きカーン殲滅と個室殲滅戦見ていきましょう。まあ、カーンはすぐ終わると思いますね。はい、降りました。そして捕獲しました。送信だって書いてありますけど、カーンも捕らえてくれたらいいな。個室隊結構技使ってきますね、走車とか飛車とか。あ、いや、ナイスガード、素晴らしい工場局。オッケーオッケー。そして巨匠を見ていきましょう。後ろから突撃をかましてくれ工場局。巨匠からの弓もそれなりに威力はあるはず。まあ残り5400なんで、兵法祭出てくれればすぐ終わるはずです。兵法祭出れば出ないな、相変わらずだよ。これは倒すのは次のターンですね。うわー、捕まえた送信が脱走しちゃいました。くそー、残念ながら送信以外の捕虜はいませんでした。どうすっかなー、次すぐ攻めたいっすね。もうジョナンとか22000ですからね。でジョナンに攻めることによって多分ジュシュンとかから援軍来そうな気がしますよね。それをまた野戦で倒したいって感じですね。まあただちょっと士気が下がってるので一旦訓練してからやりたいと思います。はい、では巨匠防衛戦見ていきましょう。まあ、すぐ終わりますね。1186から、はい、480、はい、終わりました。そして加工音らを捕獲、やりました。今度は脱走しないでほしいですね。やっぱり工場玉と進展が超頼りになりますわ。あ、なんか士官してきましたけど、ごめんなさい。末席に加えてあげられないんです。キネの力は我が軍には無用だ。引き取ってくれ。お君の様にお認めいただけるとは、ぜひもなし。ごめんね。本当は超欲しいんだよ。超ね。はい。巨匠の防衛に成功しました。というところで、今回はキリがいいので、ちょっとここでやめたいと思います。いやー、高官らが一気に攻めてきましたね。ちょっとジョナンが奪われちゃったんですけど、まあ、この機会にこのジョナン勝敗とか、ジュシュンもできればですけど、ここら辺をなんとか奪い取ってやりたいところですね。孫東軍はちょっと強軍に襲われてたりとか、意外に兵が減ってきてるんで、ちょっとですけどね、放置しといても大丈夫かなと思ってます。まあ、今回は一応甲州をゲットして、合法の矢倉ゲットしてってぐらいでしたね。うん、まあ、仕方ない。こういうね、耐える戦もあるって感じですね。はい、では今回はこれで終了です。ご視聴ありがとうございました。